こんにちは、カルチベイトウクレレです。今日ご紹介するのはLUNAの MV-3Sf というソプラノウクレレのユーズド品になります。こちらキワヤ商会さんのLUNAというブランドのウクレレなんですけど、現行品はキワヤというブランドの中のLUNAシリーズっていう位置づけで現在もあります。ただヘッドにですね、キワヤブランドのロゴが入っていて、仕様に関しては本当にこの中のラベルとヘッドにキワヤロゴが入るかっていう違い以外は全く同じ商品になります。LUNAの MV-3Sf に関してはヘッドの裏にキワヤっていう文字が入っています。ボディにはホンジュラスマホガニーと同じ種類のフィジーマホガニーっていう材を単板で使用していまして、ネックはアフリカンマホガニーで、指板はローズウッドで、ブリッジはパーフェロで、ナットとサドルは牛骨、スタイル3のデザインのセンターストリップっていう指板の真ん中の線だったり、ボトムオーナメント、あとはボディの外周にアイボロイドのバインディング、あとはこの白黒のセルがローゼットとパーフリングに巻いてあります。ポジションマークは5、7、10にパールのドットが2つずつ。この指板デザインは1947年から1955年にかけてマーチンのスタイル3で採用されていたものです。ペグは UPT のシルバーでアイボリーノブ、艶消しのサテン仕上げになっているのですごくサラサラとして触り心地はいいです。すべすべという感じです。でこちらのウクレレは塩尻市のティーズギターさんで製造されているモデルになります。中古品なんですけど傷は全くありませんし、このトップの変形みたいなことも起きてません。ネックの反りもありませんし、原稿も全く問題ありませんでした。新品として店頭に並んでいてもおかしくないレベルの使用感のなさですね。コンディションはものすごくいいんですけど、中古品ということでかなりお買い得な値段設定になっておりますので、ぜひご検討ください。